はあ、はあ、へえへえはあ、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 へえへえはあ、はあ、はあ、OK。 じゃあ始めていきましょうか。皆さんお待たせいたしました。ちょっと30分も遅れてしまいましたけれども、ここからやっていきたいと思いますので、どうぞよろしくお願いします。改めまして市川ひかりです。よろしくお願いします。ありがとう。じゃあちょっと今日もね、飛ばしつつ歌っていきたいと思うんですけれども、今年はですね、47都道府県で、ワンマンライブを開催します。7月7日に、東京公演初日がございますので、ぜひぜひそちらのチケットも今日持ってきてますのでね、お声掛けいただければ嬉しいなと思います。じゃあ行きましょうか。あら、ちょっと待ってね、アプリが重たい。新宿駅の皆さん、改めまして市川ひかりと申します。よければ少しでも時間あれば聞いてください。できるだけ嘘はないように、どんな時も優しく荒れるように、人が痛みを感じた時には、自分のことのように思えるように、正しさを別の正しさでなくす悲しみにも出会うけれど、水平線が光る鎖、あなたの希望が崩れ落ちて、風に飛ばされるかけらに、誰かが綺麗とつぶやいてる、悲しい声で歌いながら、いつしか上に流れ着いて誓って、あなたはそれを見るでしょう。皆さん改めまして市川ひかりと申します。よければ1曲でもいいのでフラッと歌ってください。自分の背中は見えないのだから、恥ずかしがらず人に尋ねるといい。心は誰にも見えないのだから、見えるものよりも大事にするといい。毎日が重なることで会えなくなる人もできるけれど、透き通るほど淡い夜に、あなたの夢が一つ叶って、歓声と拍手の中に誰かの悲鳴が隠れている。耐える理由を探しながら、いくつも答えを抱えながら悩んで、あなたは自分を知るでしょう。初めましてもそうでもない方も、こんにちは、市川ひかりです。今年は47都道府県でワンマンライブをさせていただきます。7月7日にこの東京ではワンマンございますので、ぜひぜひ遊びに来てください。よろしくお願いします。誰の心に残ることも、目に焼き付くこともない。今日も雑音と足音の奥で、私はここだと叫んでいる。水平線が光る朝に、あなたの希望が崩れ落ちて、風に飛ばされるかけらに、誰
綺麗とつぶやいてる。悲しい声で歌いながら、いつしか海に流れ着いて光る。あなたはそれを見るでしょう。あなたはそれを見るでしょう。1曲目は水平線という曲でした。改めまして、一つに華やかな花、ひらがなで光と書いて市川ひかりです。よろしくお願いします。今日花金ですね。皆さんもあの次のご予定あるかもしれないですけど、ちょっとでもね空き時間あったらぜひぜひ見ててください。よろしくお願いします。 OK。 じゃあ昨日おとといかな、昨日おとといショート動画で上げたとあるディズニーの曲があるんですけども、ちょっとねあのグローバルに知っていただいている曲を歌ってみようかなと思いますので、しつこいぐらい歌ってますけどいいですか。パート・オブ・ヨー・ワールド、女性のね皆さんね、嬉しかろう嬉しかろう、やったって感じ。いやね、ちょっとアリエルになっちゃいたいと思います。よく見て素敵ね、これでもっと完璧、何でも持ってる私は全て、周り中取り囲むなんてたくさんの宝物、陸にあるもの全部欲しい？ 20 個もあるの。だけど足りない何か、人間の住む国でみたいな素敵なダンス、そして歩くなんて言った？ヒレじゃ遠くへ行けない、足がいるわ、踊ったり散歩したり、どこ歩くんだっけ、道歩いて走って日の光浴びながら、自由に人間の世界で私は子供じゃないのよ。わからないことたくさん、教えてほしいことたくさん、なぜ火は燃えるの、教えて、いつの日か陸の世界今日もやばいとアリエルでした。ありがとう、 Thank you so much。 改めまして市川ひかりと申します。よろしくお願いします。 My name is Hikari Ichika, nice to meet you。
OK、 じゃあどんどん歌っていきたいと思います。大好きなウルさんの曲を。目にかかる髪の毛とかき分けた指、壊れそうでどこか寂しげな背中、頼りない太陽をにじませながら申します。今年はツアーで47都道府県全国もあります。47公演ございます。ぜひぜひ皆さんお近くでしたら遊びに来ていただけたら幸いです。
今日は7月7日のチケットもね持ってきておりますので、あ、全国分持ってきてます。全国分持ってきてるんですけど、7月7日あとね100枚です。100枚チケットおります。皆さんぜひ受け取っていただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。7月7日はね日曜日でございますので、ぜひともいらしてください。じゃあ第2回戦行きたいと思います。改めまして市川ひかりです。よろしくお願いします。ありがとう。昨日ツイキャスで弾き語りしてた優しさに詰めたら、小さい頃は神様がいて、不思議に夢を叶えてくれた優しい気持ちで目覚めた朝は、大人になっても奇跡は起こるよ。カーテンを開いて、静かな木漏れ日の優しさに包まれたなら、きっと目に映る新宿行きの皆さん、改めまして市川ひかりと申します。よければお時間あれば少しでもいいんでね、前の方でぐっと集まって聴いていってください。よろしくお願いします。小さい頃は神様がいて、毎日愛を届けてくれた、切な箱開く時は今、雨上がりの庭で口なしの香りを優しさに包まれたなら、きっと7月7日のワンマンライブのチケットも持ってきておりますので、もしお気に召していただけましたら、チケットの方もねゲットしていただければ幸いでございます。よろしくお願いします。ありがとう。じゃあちょっとエモミでいきたいと思います。さてさてさて、ちゃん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 、
路上の大先輩のゆうりくんの曲を歌いたいと思います。空にある何かを見つめてたら、それは星だって君が教えてくれた。まるでそれは僕らみたいに寄り添ってる。それを泣いたり笑ったり繋いでゆく。何十回何百回ぶつかり合って、何十年何百年昔の光が星自身も忘れた頃に僕らに届いてる。僕ら見つけ果てたグレアで同じ空輝くのだって二人だって約束をした。遥か遠く
ぐ魔法僕ら肩並べて取り合って進んでく辛い時だって泣かないで誓ったなら遥か遠く終わらないエネルギー薄谷にも見えるだろう祈りが記憶をたどるたび蘇るよ君がいつだってそこにいてくれることまるでそれは星の光と同じように今日に泣いたり笑ったり繋いでゆく何十回何百回ぶつかり合って何十年何百年昔の光が僕自身も忘れてからに僕らを照らしてる僕ら見つけ合ってたぐり合って同じ空輝くのだって二人だって約束した遥か遠く終わらないエネルギー薄誰かに繋ぐ魔法どこまでいつまで生きられるか君が不安になるたびに強がるんだ大丈夫僕が横にいるよ見えない線を繋ごう僕ら見つけ合ってたぐり合って同じ空輝くのだって二人だって約束した遥か遠く終わらないベテルギウス誰かに繋ぐ魔法僕ら肩並べて取り合って進んでく辛い時だって二人だって誓ったなら遥か遠く終わらないベテルギウス君にも見えるだろう祈りが空にある何かを見つめてたらそれは星だって君が教えてくれたありがとうクラップありがとうございます改めまして市川ひかりと申しますぜひぜひよかったらお時間あればね少しでもいいんで前の方で聞いてってくださいじゃあテンション上げていきますかこの間ここで歌ったんですけど最後ちょっと歌えずに終わった曲があってかましましょう OK ちょっと音小さいね数えきれないあなたの想いは今ならきっとあなたに届くように叫ぶよ出身シンガーソングライターの市川ひかりですよかったら聞いていてくださいよろしくお願いしますいつからかその目に映る景色すべてがまるで光の悩みの中を見てるよ悲しみに怯え逃げ出しそうになった時あなたがくれた言葉に救われたんだよ鏡に映る自分が徐々に魔法がかかったように変わってゆくけど相変わらず無邪気な笑顔のあなたを見て決して離さないよ
rescue thee tonight to stay from the moon. But I cannot stop me, no matter what I say, no matter what I do. 心が折れかけ諦めそうな時も何も言わずただ抱きしめてくれた。ドキドキ君の言葉は理不尽で苛立ちを覚えるような瞬間もあるけど、そんな君が僕は愛しくて、この手で守りたい。移り変わりゆく季節をこの目であなたと眺めていたいな。どんな色でも愛することができそう。絵に描いたような幸せを掴み取れ。改めまして、市川ひかりと申します。もしお時間あればね、ちょっとでもいいんで聞いててください。じゃあ流行りの曲もいきましょう。やっぱ小さいか。え、ちょっと時間くれます？電池を変えてもいいですか？秒で終わるんで。戻りました。おかえりなさい、市川ひかり。はい、ということで、じゃあビッグオンになったうちのアンプちゃんと一緒に奏でたいと思います。まさか。君を泣かすから、だから一緒にはいれないな。君を泣かすから、早く忘れてほしいんだ。人間だからね、たまには違うものも食べたいね。君を泣かすから、そう、君を泣かすから。でも味気ない、ないないないんだよね。愛愛会いたくないんだよね。君以外会いたくないんだよね。なんて勝手だね。だいたい曖昧なんだよね。愛の存在証明なんて君が教えてくれないか。何十回の夜を過ごしたって得られるような愛してるわ。並べてみて、何十回の夜を過ごしたって得られるような。最高のフルコースをちょうだい。ありがとう。君を泣かすから、きっと一生は無理だよね。君を泣かすから、胸がとても痛くなんだ。人間だからね、たまには分かり合えなくなって。君を泣かすから、
また君を泣かすから。でも自信がないないないんだよね、変わりたくないないないんだよね、君以外会いたくないんだよね、なんて勝手だね。大体曖昧だったよね、愛の存在証明なんて、君がそこにいるのにね。涙かう夜を少しだけ得られるような、そばにいてくれたのは結局君一人だったよね。涙のスパイスは君の胸に残ってしまうだろうけど、なぜかの夜を過ごしたって得られぬような、愛したのを並べるから、なぜかの夜を過ごしたって得られぬような、お願いします。じゃあグローバルに活躍されてる、日本が誇るバンドワンオクロックさんの曲を歌おうかなと思います。今年は日本全国47都道府県でワンマンライブをします。東京公演7月7日、初日ございますのでフルバンドでお届けします。よかったらぜひチケットを手に取ってください。Whenever you are,
皆さんと出会えたことが私にとっての記念すべき日です。本当にありがとうございます。改めまして、飯塚ひかりと申します。よかったらちょっと出ないでお時間あれば気に入ってください。グッド前の方に寄ってね、皆さんの楽しみが楽しんでいきましょう。心から愛する人、心から愛しい人、この僕の愛の真ん中にはいつも君がいるから。ちょっといろんな姿を見せていければいいなと思いますので、男性の曲も歌えますし、女性の曲も歌えますし、洋楽も歌えます。ちょっとそんなオンパレードをお届けしたいと思います。ミシャさんの愛の形。あのね、いつの間にか気づいたんだ、愛にも仕方違う、それがすでに私の胸にはまってたなら、きっとずっと今日よりももっとあなたのことを知るたびに、その形はもうあなたじゃなきゃ、きっと隙間は作る。また埋め合っていけばいいな。好きなあなたがそばにいないだけに、ほら胸が痛くなってあなたの形見える気がしたんだ。よければぜひちょっとでも聞いていってください。そして7月7日は、ツアーの初日でございます。東京渋谷でワンマンライブあります。よかったら会いに来てください。あのね、大好きだよ、何万回も伝えよう、温かく触れた思いは全部Yeah!
しいという曲でした。ほんじゃちょっと洋楽もいっちゃおうかなと思いますけれども、ギリギリまで迷ってたけどちょっとマイハートウィルゴーにします。はい、ありがとうありがとう、ウィルゴー。Okay. Thank you so much.
ありがとう。ありがとうございます。ありがとう。ありがとうね。じゃあ、レッドの一投をしましょうか。私ディズニーが大好きなんですよ。ちょっとここから2曲続けてディズニーソング歌ったいと思います。Snow crossed by on the mountain high, not a footprint to be seen. A king of the isolation, and it looks like I'm the queen.風が心にささやくの、このままじゃダメなんだと。 Don't let them in, don't let them see. Be the good girl you always had to be. 悩んでたそれももやめや、もう寒くないわ。トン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 、ありがとう。悩んでたことが嘘みたいね。だってもう自由よ、何でもできる。どこまでやれるか自分を試したいの。その世変わるのよ、私。You can't keep
everyone. Century odd and bending. Stand the praise that I see in the heart when not a story is ending. Cause I cannot start to crumble. So come on and try, try to show me I can. ナオミスコットさんのスピーチレスという曲でした。映画のアラジンからでした。キーン。じゃあちょっとディズニーなの洋楽だのマニアックな感じが続きましたので、私のお箱を歌いたいと思います。今日は8時15分ぐらいまでやろうかな。この曲が終わったらオリジナル曲をぜひ披露させてください。それでは月見草という曲を歌いたいと思います。聴いてください。出会いと別れ繰り返すたび、心はすり減らす。記憶をかき分けた先に滲んだ思い、方がずっと増しだったとはな。いつしかすれ違う日々の中で本音隠しながら、気づかないふり、明るい色のこの街眺めて、超えてあなたはまた世界を奪ってゆく。感じるぬくもりがそっと私の未来を奪う。時計の針は突然止まる。涙の意味を目を知れたよ。
してあの日に戻れるのならば伝えたいけど今はもう遅いかな。明るい色をただ待ち眺めてはこんなにもあなたのこと思い出してばかり忘れたのに今さら素直ありがとうございます。私の大好きなバンドノーベルバイトさんの月見草という曲でした。先日彼らの、ライブを見に行ったんですけども、改めてやっぱり本当にすごいなと思って、私もね必死こいて皆さんにチケットをお届けして最高の音楽を最高の環境で皆さんに聴いてもらえるように、こんな雑音がないところで綺麗な音をね皆さんに届けられるようにやっていきたいと思いますので、今日もラジオライブ来ました。皆さんぜひぜひ7月7日のチケットをゲットしていただけたら嬉しいです。改めまして市川きょうです。よろしくお願いします。ありがとう。ではここからはライブの予習も兼ねてちょっと私の曲を歌いたいと思いますので、皆さんぜひクラップだったり掛け声だったり力を貸していただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。ノリノリな曲からバラードまでいろいろあります。ぜひぜひ楽しんでてください。はい、okay、 じゃあまずは「アンドン」という曲を歌いたいと思います。3、2、1って私が言ったらこういう感じでね、本番はジャンプをしますね。今日は皆さんあのノリだけでついてきてください。まずはクラップでよろしくお願いします。クラップ、クラップ跳ねてる人一人みたい。ありがとう。言葉かそんなんでもええか、書き消した自分の声もわからない、曖昧な答え正義だけ奪え、この手の中に Say いいね Straight。 残りあと10分15分歌っていきます。よかったら皆さんぜひ最後まで楽しんでてください。この一瞬は本当にこの一秒しか訪れません。ぜひぜひ同じ時間を共有しましょう。辛口な言葉耳を澄ませれば、身に覚えのないデータが脳によぎる、顔を背けた絶望の姿、砕けた勇気が Hurt to me 何にもも Only から気がするの。ありがとう。みんなのクラップがパワーになるよ。ぜひぜひいっぱい聞かせてください。挫折と困難と葛藤ばかりで、灰色にくすんだ足元の知らない に過ぎた時も死んでた、戻れる過去はメモリーに溢れんばかりの感情だけぶつけるのがもっとなの、曖昧な言葉じゃ伝わらないきっとそ心の奥底にあふれた枠のはどんな心情なの、単純でデスプレッシャー Call it to me 何にも持てず I'm a dream だけが暴走 Call it to me もしやるのならまた Yeah Call it to me 迷いながらの I'm a dream 間違いじゃない Call it to me 不気になったら Only one dream から気がするの。最高だね。こんな感じでライブでも盛り上がっていきますので、ぜひ皆さん遊びに来ていただけたら嬉しいです。じゃあもう一曲盛り上がる曲を言っちゃったら、最後は私らしくバラードで締めたいと思います。次に歌う曲はですね、書き上げるのに
すごく時間がかかった曲です。まあ、すごくこうねセンシティブな話ではありますけども、なんかこう命ってすっごい儚くてさ、瞬間的にああ明日来なければいいなって思ったらさ、そうなってしまうこともそうなってしまう方もすごく多くいて、なんかその現状が何か音楽で変えられたらいいなって思って書き始めた曲なんですけど、なかなか自分自身もこううまく書けなくて、まあ、そんな最中私は高校生の時に初めてできた友達を、彼女自身が自分で命を絶ってしまって亡くなってしまったんですけど、まあ、そのことがあって改めてやっぱり私って何のために音楽やってんだろうなって考えた時に、なんか、まあ、最初は歌が好きだから歌が歌いたいからみんなに聴いてほしいからみたいな感じで始めましたけど、なんか結局のところ何をしたいんだろうなって考える瞬間がありました。やっぱり私自身もこう幼い頃にいじめを受けたりだとか辛い思いをしたりだとかいろいろありましたけども、その中でたくさん音楽に救われて、明日が来ることが怖かった夜も音楽があって乗り越えられた、そんな日々でした。なので私も皆さんにそういう音楽を物語を届けていけたらいいなと思いながら活動しております。今年はそんな思いを抱えながら初心を忘れずに、47都道府県日本全国でワンマンライブツアーを47公演やります。どの地域でもどの皆さんとの思い出が作られるのかすごく楽しみですし、その一瞬一瞬瞬間瞬間って本当に今この瞬間しかないんだなって考えると、なんかすごく切ない気持ちにもなるけど、だからこそ精一杯生きたいなと思うし精一杯伝えたいなと思って音楽をやってます、歌ってます。皆さんにそんな思いをキャッチしていただけるように精一杯思い届けて、この曲も歌っていきたいと思います。聴いてください、さらら。抱きしめて心の叫びが誰かに気づいてほしそうに、この世に溢れる毒は僕が今すぐに溶かすから、辛い毎日があっても私が皆さんの毒を溶かすから、ぜひこうやって音楽聴いてください。今日は本当にありがとうございました。刻むように歩く人の中には不安と孤独がまとわりついてる、自分の気持ちはいつも押し込めて我慢して、そうしていつしか誰か傷つける、そんな世の中にいつか革命を祈りに身を任せて、ありがとう。心ない言葉なしに折られた羽は美しい、君は孤独じゃないから愛を捨てないで、暗闇で先の道に道は隣に照らすから、生きるって抜け殻のような日々だと思ってるでしょよ、生きている理由を消して流す涙もいらない、感じることやめないで、みんなで変わらないものにすらないで、変わりゆくまま気もいないで、それでも構わない、立ち止まって休めばいい、
でも彼も怯えて生きてる。見たくもない過去にとらわれて、些細な幸せには気づいてないんだね。抱きしめて心の叫びが誰かに気づいたはずに、この世に溢れる毒は僕だ。今すぐにラストないことを、嬉しいことも全部負けよう。日々はこれからと、この命ある限りひとまずは今は生きてみよう、生きてゆこう。ありがとうございます。これからも一緒に共に永遠に生きていきましょう。さらばでした。ありがとう。じゃあ次の曲で最後となります。今日は本当に本当にね、花金であるにもかかわらずこんなにたくさんの方にお越しいただいてありがとうございました。立ち止まってくださってありがとうございます。皆さんとの思い出の数々が私の心に刻まれるたびに、本当に音楽やっててよかったなと思います。今日は最後にそんな感謝を込めて分連箱という曲を聴いてください。静かな部屋にそっとただいまって独り言を、あなたが残したマグカップを泣きそうな顔して、どれもこれも思い出すの、あなたの分連箱を、長い時間お聞きいただきありがとうございました。改めましていちかひかりと申します。よかったら覚えて帰ってください。ネズミの見つけてはしゃいだあの場所だって、愛した証が本当苦しくて辛くて、どれもこれも思い出すの、あなたの分連箱を、この涙はやっぱりあなたの
ありがとうございます。ありがとうございます。今日は本当に皆さんありがとうございました。こうして出会えたのも何かの奇跡だとそう信じて、これからも皆さんと同じ道を同じラインで進んでいけたらいいなと思います。石川ひかりでした。ありがとうございました。ありがとうございます。今日この後、チケットの方も持ってきてます。しつこいようですが本当に最高のライブになる予感しかしてないので、ぜひ皆さん遊びに来ていただけたら嬉しいです。今日はありがとうございました。またお会いしましょう。じゃあ最後に集合写真恒例の撮っていきますかね。写ってもいいよ OK だよっていう方はね、ぜひ入っていただいて、事務所 NG の方はこういう感じでモザイク入れていただいても大丈夫でございますので、ぜひぜひ記念に入っていってください。 OK、 じゃあこのままグッと寄っていただいて、スタッフさんお願いします。